で今回は1980年3年空いてから、ね、小高さんが合格されてて選ばれるとは思っておられたんですか？もうオーディションの業種を書いてる時から受かると思ってました。英雄性チャンネルの時間です。若藤です。西です。小高です。はい、ありがとうございます。さあ本日は皆さん女優の小高めぐみさんにお越しいただいております。ありがとうございます。ありがとうございます。よいしょ。いやもうゆうべね正直2時間しか寝られなかったです。2時間も寝たんですか？明け方うとうとっとしたぐらいで、僕なんかね眠るまで起きてました。眠るまで起きてた。さあ皆さん、小高さんはねもうご存知の方多いんですけど、平成ゴジラシリーズとか花の飛鳥組とか、まして東宝のねシンデレラガールさんとかいろんなお話たくさんあります。はい、聞きたいことは山ほどあるんですけど、巨匠、はい、今日はまず花の飛鳥組可愛かったですよ本当に。勝ったってどういうことなんですか？いやもうと思った。どういったいきさつで？はい、花の飛鳥組は私が中学生15歳の時に、私はその前から漫画高口聡純さんでしたっけ、見てたんですけれども、お目にかかって私が花の飛鳥組の、漫画がどれだけ好きかを熱弁をしたら、1週間後ぐらいに小高君って呼び出されて事務所に「君が主役に決まったよ」って言われて。ということは本当に漫画のファンだったんですか？そうなの。花の飛鳥組をやるからフジテレビのプロデューサーに会うっていうのを知ってたか知らないか分からないぐらいに本当にまだね芸能界に足を踏み入れたか踏み入れないかっていう段階だったんで、その漫画熱を学生気分のまんま中3の女子が漫画のこれが好きあれが好きでっていうのをベラベラ喋ったら、そんなに好きならやってみろってみたいな感じで。盾の練習は県友会さんなんてやられたら、あとは短歌の切り方とかセリフとか、不良みたいなやつは、僕はどうやって特訓されたんですか？監督さんとスタッフさんがもうスケバンデカからのベテランさんの監督さんとかスタッフさんだったんで、もっと激しくとかもっと強くとかもっと機敏にとかもっと睨みつけてとか、そういう感じでその都度手取り足取りで教えていただいてた。楽しかったんですか？苦労されたんですか？右も左も分からなかったので、お仕事ってこうなのねみたいなのが最初かな。いやでもすっごい似合ってましたよ。本当ですか？ありがとうございます。だから綺麗な方は何やってもハマるんですよ。それが言いたかったんです。そうなんですよ。レディース3人組ですよね。はい、そうです。めぐみさんと小沢夏樹さんと石田ひかりさん。と。はい。いやーもうこの3人でもキャラ全然違うんですよね。私は全中裏に戦いを挑む一人で旗揚げだ花の飛鳥組だって言い出しっぺみたいな感じです。裏番ですね。裏番。だんだん半年間やってたんですけども、アクションが、私自分でちょっと YouTube じゃないやなんか見て感じたんですけど、キレがよくなるのが大事なことだっていう、パッて構えるだけでもどんどん速くなっていったり、声を一言「ざけんじゃねえ!」っていうのでもパーンとぶつけるのが、大きな音でパーンとぶつけるっていうのがやっぱり第1回第2回第3回ぐらいのオンエアの時はなんかまだ少女っぽさっていうか幼さが残ってるなっていうのが自分の中で見て思いましたね。なるほど、成長が見れるわけですね、ドラマの中に。やっとなんか慣れてきたなって頃に終わっちゃってだったって感じですね。一つはオーディション、東宝のシンデレラオーディションでデビューされてる、はい、っていうところから芸能界ですよね。はい。ちょっとその辺のお話ちらっとよろしいでしょうか。東宝シンデレラグランプリは、私が応募したのは第2回なんですね。第1回が沢口靖子さんで、第2回が
私が中学2年生の時に新聞の広告で見て、副賞に市川崑監督の「竹取物語」で映画デビューっていうのがあるからぜひやってみませんかって誘われて、確かに憧れみたいなのはあったんですけど、ただ自分が実際に芸能界に足を踏み入れるとは思ってなかった。東京に住んでなかったんで。当時は、そうですそうです。奇遇なことに、おじさんって小高裕二さんはいはい。ですよね、はい日活の唯一の怪獣映画「大巨獣ガッパ」に出てますよね。出てる河内民生さんとね。はい、ちょっと博士的なちょっと頭のいい役で出られてて、で姪っ子がゴジラって面白いですよ後にね。ね、そういうやっぱ血があるんですよ。歴代シンデレラは先ほど言った1984年に、1代目が坂口靖子さん、で今回は1980年3年空いてから、ね、小高さんが合格されてて、すごい有名なオーディションじゃないですか。多分知らない人はいないんですね当時。多分生活とか全てが変わってった、その辺のちょっとお話を聞かせていただきたいんですけど。合格して、その日に帰りに成城学園の絹田の東宝の撮影所から自宅の横浜まで帰るタクシーの中で、私の将来の仕事は決まったのってうちの母に聞いたんですよね。そうなんじゃないって言った時に、そうなんだっていうのが一番びっくりしちゃった。いやもう本当に正たった一直な話日だと思います。で将来の仕事が決まってしまったっていう、コンテストがゴールじゃなかったっていうことがびっくりしちゃったの。スタートですからね。そこがスタートだみたいなことになってたのが知ってたんだけど、じわじわとそのグランプリになった後に写真をバシャバシャ撮られたりインタビューを、受けたりしてる間に、だんだん私芸能人になっていくっていうかさ、何かこう違う今までの生活とは変わっていく何かが起こり始めたんだなっていう、なんとなくこう空気感みたいなのをなんか感じて、何かが始まるっていう、そういう感じがしましたね。ちょっとお聞きしたいのは、そのオーディションの時って、最終オーディションとかで舞台とかで並ばれるじゃないですか。選ばれるとは思っておられたんですか？いやびっくりされたんですか？もうオーディションの業種を書いてる時から受かると思ってました。やっぱね、松木さんの人こうなんですよ。受からないってことを知らなかった。何かの試験で落ちたことがないから。成功の脳みそが欲しい。3万6千人ですよ。だけど本人は受かるもんだと言いながら、本当にその帰りに私の人生これから女優が始まるのかっていう葛藤があり、最初から神が降りてたんですよね。降りてますよ。ね、もう降りてる人じゃないと主演とか無理ですから。無理ですよ。いよいよ東宝のシンデレラガール選ばれて、でその時のオーディションの人条件、先ほどちらっと言われました竹取物語、映画がもう待ってるじゃないですか。もう出るってことが、その時の竹取物語の共演された方ってどなたか。主演が第1回の東宝シンデレラの沢口靖子さんが竹取物語のかぐや姫役を演じられましたね。あと沖縄お父さんお母さんが三船敏郎さんと若尾綾子さん、沢口さんっていうかかぐやの心を射止めるっていうか、かぐやとちょっとこういい感じになるのが中井貴一さん。しびれる。電気走ったでしょ、しびれたでしょ。いやでも竹取物語で相当覚えるぐらい見てますから、よくできた映画ですよ。特撮合成もすごいし、そのご共演者のねちょっとエピソードの方もちょっと教えていただきたいんですけど、まずはじゃあ坂口靖子さん。坂口さんは本当に東宝の看板さんというか、本当に清楚で可憐で、私の役はなんていうのかな、盲目の三枝美紀はあそこから来たのかなって思うような役どころですよね。勘の鋭い女の子なんですよ。その時からね。沢口さんに関しては綺麗すぎて、で顔がちっちゃすぎて近寄りがたいというか、キョンキョンの芸術かなみたいな。で十二人を実際に十二人着てらっしゃるんですよ、和田恵美さんデザインの。なるほど。でだから動けない。座ったら座ったの。なるほど。だからそこまで行ってお話をするなんてことはもうありえない。だから沢口さんと竹取物語の共演中は主語はした記憶はないんですよね。他の方とは少しあるんですけど、父の
世界の三船さんですよね。三船さんにはね本当にね多分覚えてらっしゃらないと思うんだけど、私事務所の副社長とご挨拶行ったんですね。その時にスタジオの端っこの方で黒い T シャツを着た三船さんが後ろ姿でいらして「はじめまして小高めぐみと申します、この度東宝に入りました」って挨拶して、で次の日また違う場所に三船さんいらして、三船さんって分からなくって「はじめまして小高めぐみと申します」っていうのを3日続けてやったらさすがに事務所の人に怒られましたね。もしかして君三船さん知らないのかいって言われて「えっ?」ていうのですごい怒られました。本当は知ってましたよね。世界の三船だって14、15じゃ知らん。まだ七人の侍とかなんていう黒澤明さんの映画とかっていう世界に入る前だったから、まだ拝見してなかったというか映画を。時代がねちょっとねまだいい感じか。器が大きいですよ三船さんに。怖いもの知らず。いや確かにね世界の三船さんがおられてはわからないかもしれませんね。そう目の前だったら。そう T シャツなんでしょ。普段はね三船さんオーラを消してるの。いやそれがすごいの。それはわからない。お芝居になるとパッと変わるっていうのがねハッとしましたね。プロですね。プロの人多いですよ。そこがすごい。で若尾文子さんはどうでした？すごく上品な方で知的な方で、でやっぱり所作なんかも和服じゃないですか。母性に変わるというか何とも言えないなんて照明さんの光がとても綺麗な映画なんですね。で本当に透き通るようなお肌をなさってて、幻想的なシーンの中での若尾さんがすごく怪しく綺麗だったのを覚えてますね。肌で見てて出来上がりも見ててもね。あとはもって中井貴一さん、私は個人的に今も中井貴一さん大ファンなんですけど、中井貴一さんとはね、小高君って言われて、お兄さんとおじさんの境目はいくつからだいって言われて、で私15だったんですけど、25って言ったら、僕25だけどおじさんかなって言われた時に黙りこくっちゃったんですよ私。今思うと25でおじさんってひどかったなと思って反省してるんですけど、その時は25はおじさんだと思ってたの。あるあるですよ。よくね女子高生の女の子たちがいつからおばはんなんですかって言ったら25かって言うんですよ。そうなんですか、やっぱり役者さんとかってお目にかかると年齢不詳だから、年をね、女性には聞かないですけど、そうかもしれないですね。上か下かな同い年かなって悩むこと結構ありましたよその後も。いい質問なんですよ。だから多分中井さん的には、ベタな質問かもしれませんけど、多分距離感をすごく縮めて多分芝居を、やりやすくしてくださった皆さんのご配慮かもしれませんね。そうです。私の明野という役は原作にない役なんですけれども、出来上がった時にかぐや姫との唯一のお友達っていうのがそういう形で出演させていただいたことがありがたかったことと、宇宙船が出てきたり本当に屋根の瓦の上から弓矢をやったり宇宙船に対して壮大だった。SF ファンタジーですからね。本当に映画ってテレビと違うんだ、こんなに隅々まで映せるんだっていうのが、すごく正直な感想の初めての試写会でしたね。ちょっと撮影エピソード一つだけ。どうぞ。もうそんなの聞きたいです。私盲目だったんですけど目が開いてるんですね。小高君ここ正面ガンガンに当てるけど振り向く時に目玉を絶対動かさないでくださいって言われたの。なるほど。でもそんなレッスンしてなかったんで、先に目玉が来てるって何度もやり直しさせられて、結局ねカットだった。確かに本人は目が見えてるわけですから、芝居ですよね、完全な。そこでその芸能界映像の厳しさっていうかね大変さも体験され、その後はねもうご存知のね平成ゴジラシリーズとかいろんな、作品に出会うわけですけどその話は次回またお聞きしたいと思っておりますんで、今日はこの辺で。じゃあまた英雄戦の方ご出演よろしくお願いします。よろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。